はいどうもゴッドです。今ですね120キロ区間を走行の方しています。120キロ区間をね久しぶりに走るんでちょっとワクワクしてますね。今100キロ前後でちょっと走行の方してますが、これからですね速度の方を上げまして120キロでちょっと走行の方しようかと思います。120キロですね。120キロで走行した、まあ、率直なですね、感想をちょっと述べようかなっていうふうに思います。ちょっと加速の方していきまーす。いい伸びですね。全然伸びがいい。いいですね。このね、高速で走ってる時に、CRG って、ノーマルエコスポーツ、そしてさらに S プラスっていうね、モードがあるんですよね。S プラスモードをですね、ちょっと追い越しの時にですね、ちょっと使ってみようかなっていうふうに思います。まあ、走っててね、すごい思うのは、ハンドルめちゃくちゃクイックですね。もう全然もクイックで、もう思いのままに、と、反応してくれるような感じですかね。めっちゃハンドルがクイック。そしてですね、もう走ってるだけで、めちゃくちゃ楽しい。これは言えますね。めちゃくちゃ楽しいですね。まあ、乗り心地としましては、すごいですね、段差で、段差をすごい拾うような感じですかね。乗り心地はすごい硬いです。硬いんですけど、なんて言ったらいいんでしょうかね。嫌じゃない硬さですね。全然嫌じゃない硬さっていうような乗り心地ですね。隣ですね。助手席に友達とかですね。乗せたりするんですけども、全然乗り心地は良いっていう風に言われますね。悪いという風に言われたことは一度もないですね。これはCRG のいいとこですかね。まあ、前のねトラックの方にですね追いついてしまったんで、 S プラスモードをですねと試してみようかと思います。今ですね、6速にギアの方は入っております。S プラスボタンを押して、加速の方していきます。あら、トラック、行ってもうたー。ちょ、S プラス試したかったんですけどね。あらららら ら、これはもう無理っすね。まあ、諦めて次に、そう、やってみようかなーっていうふうに思います。まあ、ちょっと軽くですね、お越しの方します。うん、めちゃくちゃいい。これ S プラスちょっと使ってみましょうか。S プラス使いまーす。わー、まあ。はい、十分な速さはあるっちゃありますね。だけどですね、この CRD 無限 RD ってスーパーチャージャーがついてるんで、低速のトルクはめちゃくちゃあるんですよね。だけどですね、ちょっと高い、こう、回転数の時にですね、アクセルを踏んでも、なかなか進んでいかないなっていうような、インソーの方はありますね。まあ、どうしてもスーパーチャージャーって低速のですね、方が得意にはなるんで、まあ、その辺はね、まあ、致し方ないのかな、というふうには思います。あとはですね、走ってて思うのは、ブレーキングめちゃくちゃいいですね。ブレーキめっちゃ効きます。もう本当に効きます。なんて言ったらいいんでしょうかね、もう、軽く踏んだだけで効いてくれるような感じですね。なんでブレーキをね、踏むのが、
めちゃくちゃ楽しくなります。これがなんか CRG 無限 RG ですね。本当にあのブレーキ一つでめちゃくちゃ楽しいんですよね。もう惚れ惚れしますね。うん、めっちゃいいですね。またちょっと S プラスで踏んでみましょうか。あのトラックをねちょっとあの追い越そうと思います。行きます。 S プラス5速行きます。アクセル全開。うん、やっぱりね伸びが悪いっすね。だけどあのめちゃくちゃ、まあ、全然ね、パワー不足はないんで、十分ですね。十分すぎる速さっていうような感じですね。まあ、これからですね、あの、速度の方を上げて、120キロでちょっとずっと走ってみようかと思います。今、速度上げてまーす。まあ、120キロであの、走行の方してますね。あの、全然あの、安定感はあります。めちゃくちゃ安定してますね。あの以前ですね、あのフィットにですね試乗して、あのフィットをですね運転したことあるんですけども、めちゃくちゃふわふわしてましたよね。運転しにくかったんですよね。なんといってもアクセル踏んでめちゃくちゃ怖かったんですよ。だけどですね、あの120キロで走っていても全く怖さはないです。むしろ安定感抜群ですね。プラス何キロぐらいですかね、もう30キロとか走っても多分安定してるような感じですね。あの横風で煽られるというようなこともないです。さすがあのスポーツカーっていうような感じですね。めちゃくちゃいい。これは今ですね、あの平均燃費の方もですね 19.3 をちょっと示しているので、あのめちゃくちゃ燃費いいですよね。なかなかあのスポーツカーであの20ぐらい行く車ってないんじゃないですかね。なんでこれがもうめちゃくちゃ経済的ですね。あの走りとあのエコを両立させた車って言ったらいいんでしょうかね。あの CRG 無限 RG はそれを両立させちゃってる車ですね。本当に走りもいいし、あの燃費もいい。これはね唯一無二の存在ですよね。もう真似できない。もうこの車に乗らないとこの車の良さってのは本当に分かんないと思いますね。これぐらいちょっといい車ですね。めちゃくちゃ走っててテンション上がっちゃいます。あの120キロ道路めちゃくちゃ初めてなんで、めっちゃあの楽しいですね。めっちゃテンション上がってしまいました。以上でですね、今回の動画は終わりになるんですが、まだまだね、耐えきれてない情報がたくさんあるので、動画をですね、2つに分けて作成の方しております。まあ、次の動画もちょっと楽しみにお待ちください。よければですね、チャンネル登録、コメント、高評価ボタンですね、お待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。